皆さん、こんにちは。ゆきです。皆さん、情けは人のためならずというフレーズを聞いたことがありますか？実はこのフレーズ、日本語ネイティブの半分の人は間違った意味で使っているかもしれません。皆さんはどういう意味かわかりますか？今日はこのフレーズについて詳しく解説していきます。日本語初級レベルの皆さんにもわかりやすく話すので、ぜひ動画を最後まで見てください。ではまず質問です。情けは人のためならず。このフレーズの意味は、1、人に優しくしてもその人のためにはならないという意味なのか、2、人に優しくしたり助けてあげたりすると、それはいつか自分に返ってくるよ。どっちの意味だと思いますか？ちょっと考えてみてください。この質問の答えは動画を最後まで見るとわかります。このフレーズは普段私たちが使っている日本語とは少し違いますよね。いろんな話がありますが、500年ぐらい前に出た本の中には、このフレーズが書いてあるという話もあります。その時代に日本人が使っていた日本語と、今私たちが使っている日本語は少し違いますよね。時代が変わると言葉も少しずつ変わっていきますよね。昔はいろんな意味で使われていた言葉が、今は一つ二つの意味で使われるということもたくさんありますよね。じゃあ皆さん、この情けという言葉、意味はわかりますか？情けという漢字は情と読むこともできます。情がつく言葉には人情とか友情とか愛情とか、うーん、あと何がある？同情もあります。だいたいどういう意味なのかわかりますか？昔はこの情けという言葉の意味がとても広くて、人情、思いやり、あとは優しさとか趣みたいな意味で使われていたみたいなんですけど、今は情けというと同情という意味が強い。同情という意味で使う人が多くなっています。だから日本人の中ではこのフレーズを間違った意味で捉えている人も多いみたいです。もともとのこのフレーズの意味は、人に優しくしたり、助けてあげたりすると、いつか自分に返ってくるよという意味で、2番が正解です。正解しましたか？だから人に優しくしても、その人のためにならないというのと、人に優しくしたらいつか自分に返ってくるというのは全然違う意味ですよね。だから全然違う意味で捉えていたら、会話でこのフレーズが出てきた時に、あれ、ちょっと、うーん、コミュニケーションがうまくいかないっていうことが出てくるかもしれません。古いフレーズですと言ったんですが、このフレーズを日常生活で聞くこともあります。日本人なら必ず聞いたことがあるフレーズです。例えば、会話でこんな風に使います。情けは人のためならずって言うから、困った人を見かけたら助けてあげてねみたいな感じで使います。言葉が
だんだん変化していって、全く違う意味で捉えられるというのもまた面白いですよね。で、この情けは人のためならずというフレーズなんですが、えー似ている言葉があって、仏教の言葉で因果応報という言葉があります。因果応報。これは悪いことをしたら悪いことが起こるし、いいことをしたらいいことが起こるということです。じゃあ、反対の意味のフレーズ、どんなものがあるか知っていますか？反対の意味のある言葉は、身から出たサビという言葉があります。身から出たサビ。これは自分がした悪いことによって自分を苦しめてしまうということです。身から出たサビの身は体のことではなくて刀のことです。刀。刀はちゃんと手入れをしないと錆びてしまいます。錆びるというのは自分が手入れをしなかったことで起こる結果です。だから、手入れをするのを怠けていて刀が錆びてしまいました。で、錆びてしまったので使いたい時に刀を使おうと思っても切れません。これは自分がお手入れをしなかったから、お手入れをしなかったことが悪いこと。で、その悪いことが原因で、結果、刀が使えなくて自分が困ってしまいます。ということです。はい。では今日は日本人の半分の人が勘違いをしている情けは人のためならずという言葉を紹介しました。これは少し前に、日本語の、国語の調査で、日本人ネイティブにアンケートした結果で、ちょうど半分の人が正しい意味で理解していて、半分の人は勘違いしている。もともとの意味とは違う意味で捉えているという結果が出ています。皆さんの国にも情けは人のためならずのようなフレーズはありますか？もしあればコメントに書いて教えてください。今日も最後まで動画を見てくれてありがとうございます。ではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあまたね。バイバーイ。